RC 統合。こんにちは、ミスターバレルマンです。かっこいいです。はい、ドクターミエルです。よろしくお願いします。今日はですね、今話題のバレルマンが紹介する、関東で話題らしいんですけども、このバネがすごい人気だっていう話を聞いたんでそちらをね、急遽ちょっとテストしてみようっていう。ギトラク食べる。これ多分怒られるパターンなんで、一応ね、このバレルっていうのが十何年前にできたブランドって言ったらいいのか、4駆の時に最初はねドリパケ用のアルミのギアケースを出したメーカーで、それがなんか最近ちょっと復活したよっていうのは、SNS では見てたんですけれども、でそこがまあバネを出したりとかしてると。一応ね簡単に説明をしときますね。これの売りなんですけれども、エッジフレックススプリングっていう名前になってます。でバージョン1とバージョン2があります。こちらがバージョン1、こちらがバージョン2ですよね。線形はどちらも 1.5 ミリになります。で全長は27ミリで、見てもらうと分かる通り、バージョン1については8巻きスプリングで、バージョン2に関しては6巻きスプリングっていうの、最近のコンペで求められる要素でもある鋭い振り出しと踏んで旋回を両立するために高バネレート低弾性というコンセプトで作ったスプリングです。興奮してきましたか？はい。高バネレート低弾性を実現するために全長材質線形熱処理等試行錯誤した結果、太さにはこだわりはなかったのですが 1.5 パイというドリフトにしては珍しい線形になりましたと。珍しいよね 1.5 っていうのは。そうですね。で指で押してもらうといわゆる太くて硬いスプリングのように感じますが、実際に走行していただくと全く違うフィーリングになると思います。なんかすごいですね。すごいです。聞いてるだけですごい。すごいですよね。タッチしたらこれはやめときましょう。やめましょう。やめましょう。バレルマンの権威に関わるんでね。これ怒られるかなこれ。大丈夫だ。大丈夫です。次、低弾性スプリングの特徴として荷重が乗ってから踏んでいける、弾かれない、抜けないなどのメリットを生かしつつ、高バネレートで速くて強い入力にも負けずに反応するよう仕上げております。ワクワクドキドキ。プリロードをかけずに前後8巻きバージョン1ね、から始めてもらって、こっちかな、物足りないと感じた時や、車重に負けてしまう場合は6巻きバージョン2に変更するのをおすすめいたします。材質の方がちょっと特殊な材質を使っていまして、通常普通のスチールだったりとか、あとチタンっていうのが多いんですけども、これはちょっとね企業秘密らしくて、今までみんなが使ってない材質を使ってますと。なんでそれによってどんなような違いが出るのかなっていうのをねちょっと見ていきたいなって。バネっていうのはなかなか難しいんですけどね、こういうレビューになる。なんでやっぱり実写もラジコンも知り尽くしているドクター三浦ね。ハードル上げないでやめましょう。そういうのやめましょう。安心してください。困った時はバレルマンです。バレルマン出ちゃいますから。実際ねこのバレルの、今シャーシーだとかバネだとかね、こういうのいろいろ出してきて、もうすぐ GRK 最強決定戦だとか RCDC にも出てると。で先週なんか何だっけな、レイブ D の RDX マスターズっていうやつ、あれでどっかで優勝してましたね。エキスパートが使ってますよっていうことなんでね、実際統合でそれが本当か嘘か試してみたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。バレルマンになりたかったんです。これメガネがいるんですよ、バレルマン。そうなんです。すみません。はい、行きましょう。じゃあもう開封していきましょうか。はい。バージョン1ですか。はい。こっちからちょっと先開けさせてください。はい、お願いします。いや、確かに硬く、めちゃくちゃ硬く感じます。硬く感じるね。感じる。そう言われてみると戻りが遅いような気がするな。なんとなく。本当ですね。でも抑える側、いわゆるチーム側はすごく硬く感じる。じゃあちょっとこのもう一個の方も開けてみます。はい、行きましょう。ってことはそっちが6巻きなんでもっと硬く感じるということになりますよね。いや硬いよこれ。これかなり硬いね。かなり硬い。そうですか。でこれでねプリロードをかけずにっていうことを言ってたもんね。じゃあプリゼロってことですね。プリゼロで使ってくれっていうことなんでね。わかりました。じゃあつけていただきましょうということでね。とりあえずさっきの説明通り、まずはこの鉢巻きの方から前後をつけさせていただいて、で走って。
でそれ足りなかったらっていうことなので、バージョン2の方は後から付けさせてもらいます。多分今のコンペ向けってことは、結構 P タイルとか食うじゃないですか。そうですね。そういうグリップに負けない感じのバネっていうふうに思えばいいのかな。そうですね。そうだと思います。まあこの今のアスファルトのコースでも、それが実証できるかっていうのが。そうですよね。まあ東郷の場合はどうしてもちょっと滑る、もう少し滑る感じなので、その辺でどんな感じで。そうですね。どっちがね相性がいいのかっていうのをね見ていきたいなと思います。わかりました。じゃあ組んでいきましょう。お願いします。はい、お願いします。まず、バージョン1ですかの鉢巻きを前後とも付けさせてもらいました。そうどんな感じだからツンツンしてもらう。そうですね。意外とさっき触った感じよりは動く柔らかいの。1.5巻きって聞いてたから。はい。ですよね。硬いのかな。そう。これ意外と動くね。初期動きますよねこれ。オイルはフロントが僕はここで600番の300番なんですよ。なんかコシがある感じがしますね。後からグッグッと確かに多分握れると思います。はい、早速じゃあやってみたいと思います。はい、お疲れ様です。はい、ありがとうございます。お疲れ様です。で、まず今バージョン1をつけさせていただいて、それのちょっとインプレッションなんですけど、ですね、まずバッとこう入る時の入力、そしてその時に角度を決めるのはものすごい確かにやりやすいし、早く決めれますね。で、あとが旋回の時に握っていく、いわゆるスロットル多めでギア旋回、角度旋回をしていくっていう今のスタイルはものすごいやりやすいですね。コシがあるんでしょうね、きっと。中間からの奥のコシがあるので、すごくピストンの奥も使いやすいし、に合ったやっぱりバネだなっていうふうに思いましたね、これ。ってことは、あの文言は当たってるんだ。そうですね。あながち全然間違ってないんですよね。ないってこと？そういう走り方できちゃうっちゃできちゃうので、この路面もありますけど、合ってるなっていうふうに思いましたね。使いやすかったですね、リバウンドも。本当プリゼロでやったんですけど、これ全然良かったですね。この使われるダンパーとかによって違うかもしれないですけども、さっき言ったオイルとか番手とかでまた違うんですけど、僕はそのレボショック、アクソンのレボショックっていうのを使ってますけども、合ってましたね。なるほどなるほど。じゃあちょっと次もっと線形の線形じゃなくて巻きの粗いやついってみます。6巻きも試してみましょう。やってみたいです。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、じゃあ先ほどのね8巻きのバージョン1から次は6巻きのバージョン2の方にね切り替えさせていただきました。こんな感じでね。見るからに粗いね。そうですね。さっきよりはやっぱりやっぱりちょっと硬めだね。硬いですね。でもバネって難しいのはね、こう押す側だけじゃなくてこの戻り側っていうのがやっぱ大事なところもあるじゃないですか。でも見た目ほど硬くないんですよ。見た目だとこれもうバリ硬ぐらいなノリだもんね。だけどこれツンツンすると動くんだよね。そうなんですよね。これがね不思議だなと思ってね。本当です。早速これもちょっとね、もう走ってるとこ行きましょう。はい。
はい、お疲れ様です。お疲れ様です。ありがとうございます。はい、バージョン2、6巻きのバネ、はい、いかがでした？ですね、やっぱりこっちの方が走ってても硬いっていう感じはするんですけど、ちょっと意外だなと思って、もっと僕は弾くと思ったんですよね。の面を弾いてっちゃって空回りしてくんだろうなと思ったら、それが意外とそうでもなかったんですよね。っていうのと、むしろ蹴り感がやっぱり増しましたね、こっちの方が。あ、本当。はい。蹴り感の好きな人はこっちですね。とあとやっぱ一定の角度、決まった角度までこうつけるのに速い。さっき安定を求めるのはさっきのバージョン1の方が安定はしてるんですけど、こっちの方がちょっとやっぱり攻撃的です。な走り方になってくるので、それを好む方はこっちもいいのではないかな。あとその日の路面にもよるんですけど、結局じゃあどっちがいいんだっていうとどっちも良かったんですよね。こういう方にどっちがおすすめかっていうと、やっぱり先ほどの説明にもあった通り、確かにこっちが先ですね。立ち巻きですか、の方が動きもマイルドで、懐もあるので、確かにこっちの方が安定して安全に、いい角度旋回ができてくると思うんですけど、さらにやっぱり蹴り感攻撃的なっていう感じになってくると、今度6巻きというセレクトになってくる。もう全くそのメカニカル的なものとかデバイスも変えずに、そのままの、ね、ジャイロゲインジャイロの中身でやってるんですけど、これだけバネで変わってるんで、これもセッティングとしては面白いですね。なるほど。はい、やっぱりその旋回の中で握る量っていうのは同じでした。そこはどっちのものに関しても同じで、やっぱり握っていけます。握れるのは握れるんですけど、そこに持っていくまでが違うんですね。なのでその使い方やっぱりどうでしょう、コンペティションになると審査員が求めてるものを狙っていくっていうのでバネをセレクトしていくっていうのはもうありだなと思いましたね。いいバネでしたね。ここ道後でもアスファルト路面でもこれだけ発揮するので、いろんな路面で P タイルの P タイルで、でもどっちもいいと思うんですよこれ。じゃあありがとうございました。ありがとうございました。さよなら。さよなら。